あ、食った食った食った。よし食った。よっしゃ食ったよ。よし食った。潮が引いたゴロタバにやってきました。ここで餌になるカニを採取しようと思います。こうやって、おお、これあれじゃないの？モクズガニじゃないの？見てください、ほら、モクズガニ。これはさすがに餌にはならない。こういうカニじゃなくて、もっとちっちゃいカニですね。磯ガニとか岩ガニとか、ああいうカニを捕まえます。あ、いた。はい、取れました。こういうちっちゃいカニですね。ちょっと魚いたんだけどなんだろうこれ、坊主ハゼかな。はい、ゲット。はい、ゲット。はい、餌の確保完了です。ほとんどが多分これ平磯ガニかな。で、これは岩ガニかな、磯ガニかな。あんまり種類詳しくないんですけど、2種類のちっちゃいカニを確保しました。こら、逃げるな逃げるな。はい、カニを捕まえて砂浜にやってきました。今日はここでクロダイを狙ってみようと思います。使う仕掛けはこんな感じ。これですね。クロダイ専用のジグヘッドです。こんな感じの小さいジグヘッドです。カニをセッティングするとこんな感じです。この小さいジグヘッドにカニをこんな感じでつけて、あとは海に投げ込むだけという感じの釣りでございます。では早速やってみます。さてやってみますか。ここパッと見砂浜なんですけど、ずーっと砂浜があって、その中で1箇所だけその磯場になっていて、で水中には石がゴロゴロ転がっているような、そんな場所です。こういうところにはクロダイが集まりやすいんで、これでねやってみます。水深はすごく浅いです。1メーターぐらいかな。今干潮からほんの少し満ちてきてるぐらいなんですけど、まだ浅いかな。もうちょっと潮が満ちてきたら魚が入ってくるかもしれないです。今日はこれ飛距離を飛ばしたかったんで、サーフで使ってる長い竿でやってますけど、エギングロッドとかシーバスロッドでも全然この釣りはできます。今当たったかもしれない。当たったっぽいな。今のカニがない。やっぱいそうですよ。よし、カニをつけ直して、今当たったあたりにもう一回掘り込んでみましょうか。あ、食った食った食った。よし食った。よっしゃ食ったよ。やっぱいた。やっぱいましたよ。よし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 。この引きはクロダイだろう。おおおお、なかなかいい引きをする。再キャッチ。狙い通り。やりました。狙い通りクロダイです。いやー、砂浜のクロダイは綺麗だからいいな。このヒレとかね、こういう色が綺麗で好きだな。しかもこれなかなか餌をたくさん食べてるんでしょうか。結構太ってますね。やりました。よし、幸先よく釣ることができましたよ。今ね、クロダイヒットしたのって本当にね、10メーター15メーターぐらいの距離でしたよ。めちゃくちゃ浅いとこでした。こんなところにいるんだっていう、そういうレベルのところです。ジグヘッドが 3.5g だし、あんまり思いっきり投げるとカニが飛んでっちゃうから強く投げれないしで、ぶっちゃけフルキャストしても
全力で飛ばしても20メーターぐらい、それぐらいですね。それぐらいしか飛ばないです。でも全然釣れます。まあ魚からしてみれば浅いところの方が餌が多いから。あ、今また食った、また食ったな。また食いましたよ。ほら、カニがない。あんまりでもサイズは大きくないのかな。広い砂浜の中に1箇所だけ岩があるとか、一部分だけこうゴロタバになってるとか、そういうところが結構狙い目だなって思ってます。そういうところにはクロダイがたまりやすいですし、まあヒラメとかマゴチなんかもそういうところにたまるんですけどね。あ、来た。よっしゃ、食ったよ。あー、バレた。ちょっと合わせが早かったかな。釣り方はまあじっと待っててもいいんですけど、ここはこう波が結構荒いんで、動かしてやって目立たせてあげた方がいいような気がします。で、常に糸は張り気味にして当たりを取れる状態にしておいた方がいいです。よし、食った。よし、食った。食いましたよ。よし、食いました。さっきと同じぐらいかな、大きさは。おお、でも元気だ、元気だ。おおおおお、急に元気になった。よし、キャッチ。よいしょ。よし、2匹目が釣れました。大きさはさっきの子よりちょっとちっちゃいかな。30センチちょうどぐらいかな。これぐらいの小さいサイズのクロダイが多いんでしょうね。だからこうなかなか乗せられないんだと思います。いや、やっぱこの釣り楽しいな。この釣りは釣れる時はこんなもんです。そういう時はたくさんクロダイが寄ってきてる時なんで、ここにはいつもいるのか今日がたまたまいいのかよくわかんないですけど、やってみようって思ったら釣れちゃった感じなんで、すごく運がいいです。ああ、今食った。すごいな、いっぱい当たってくんな。いっぱい当たってくるけど、サイズが小さいからなのかな、乗せられない。よし、食った。来ましたよ、ようやく。よいしょ。やりました。クロダイちゃん3匹目。大きさは32、3センチってところかな。やっぱこれぐらいのサイズがアベレージなんでしょうね、今日は。いえい。いやー、やっぱりこの釣り最高だわ。なんとなくですけど、こういう浅い磯場、浅いサーフはこう満ちてくるときにクロダイが一緒に入ってくるような感じがします。今日も満ちてくるタイミングです。帰ろっかなーって思ったんですけど、物は試し、ワームでやってみます。ワームでももしかしたら食うかもしれない。お、ワームでも釣れるわ。ワームでも釣れんじゃん。マジか。カニだけじゃなかった。ワームでも釣れる。ここはパラダイスみたいだ。よいしょ。いや、ワームでも釣れちゃいました。カニじゃなくても大丈夫みたいです。いや、ワームじゃダメだわ、カニ最強だわみたいなことを言いたかったんですけど、普通にワームでも釣れてしまいました。すごいな、ここめちゃくちゃクロダイいっぱいいるんだな。
今日の社上食堂の食材はサーフで釣ったクロダイといきますか。では釣ってきたクロダイを使って晩ご飯を作っていこうと思います。まずは鱗を丁寧に取ります。このクロダイ、綺麗な砂浜で釣ったやつだからなのか全然臭くない。なんかクロダイ特有の嫌な匂いが全然しないです。このクロダイなんですけど、お腹の中開いてもあんまり臭くなかったんですね。で、なんでかなと思って胃の内容物見てみたら、これがたくさん詰まってました。これね、多分海藻だと思います。なんかね、嗅いでみるとちょっと海苔っぽい匂いがします。あそこにいるクロダイたちは浅場に生えている海藻を食いに来ていたのかな。そんな海藻を食べてるクロダイでもカニはやっぱり食べちゃうんですね。やっぱりクロダイはカニに目がないようです。海藻をたくさん食べてるクロダイってどんな味するんだろう。もしかしたら美味しいかもしれないですね。そしたら腹骨を削いで、血合い骨の部分はカットしちゃいます。そうしたら適当な大きさに身をカットします。この切ったクロダイの身に少し塩をして置いておきます。で、今日はこれも使ってみましょう。これはクロダイの尻尾の方の骨ですね。これにも同じく塩を軽く振って置いておきます。はい、20分ぐらい置くとこんな感じで水分が出るんで、水分をしっかり拭き取ります。これ皮目の方から焼くんですけど、焼くとき皮の方を反っちゃうんで、こうやって軽く押さえて反らないようにしておきます。表面を軽く焼いたらそれで OK です。軽く焼いたら一旦魚を揚げてフライパンにバターを入れます。バター醤油を作って、これに魚をなじませます。よし、こんな感じで軽くなじませる程度で OK です。クロダイの骨を軽く炙ります。よし、表面ちょっと焦げ目がつくぐらいでいいでしょう。ここにまずはこの骨を入れます。骨を一番下に入れて、で、次は魚を入れますか。魚を入れて、で、キノコを入れます。しまった。具材を入れる前に調味料を入れるべきでした。だし醤油を大さじ1、塩を小さじ1/2ぐらい。で、砂糖を小さじ1。で、日本酒を大さじ1。で、バターを1かけら乗せます。これで蓋をして炊き上げていきます。鍋が沸いてきたら弱火にします。さて、晩ご飯が完成しました。クロダイのバター醤油炊き込みご飯とクロダイのお刺身です。それでは早速いただきます。よし、まずはご飯からいただきましょう。クロダイの身とご飯を一緒にいただきます。うん。うまい。ご飯の炊き加減もバッチリ。バターの風味が効いて美味しい。クロダイの身も柔らかくって美味しいんですけど、ちょっとね、キノコを入れすぎました。キノコの香りがめちゃくちゃ強いです。
さて、お刺身も食べてみましょう。ほんのり油乗ってるかもしんない。ちょっと油がふわっと醤油に浮きます。いただきます。全然、臭みはない。この黒鯛は美味しい。さて、今日は、日本酒で一杯いきたいと思います。最近、焼酎ばっかり飲んでましたからね。久しぶりに日本酒を飲みたいと思います。いただきます。いやー、日本酒もたまにはいいな。結構たくさん炊いたから、残ったやつはおにぎりにして明日のお昼にでも食べようかな。ごちそうさまでした。いやー、しかし、真冬のサーフであんなに黒鯛が釣れるとは思わなかったな。宮崎にはかなり長く滞在しましたけど、宮崎はいいところだ。皆さんもよかったら砂浜にある磯場とか、ゴロタバとか、そういう場所を見つけて、カニジグヘッド黒鯛やってみられてはいかがでしょうか。じゃあね、今日はこの辺で失礼します。バイバイ。